はい、こんにちは。今日はですね、巷で結構ブームになっているというか話題になっている、マクドナルドの、どこでもハワイの、メニュー、新メニューですね。これを一通り買ってきてみました。ね、結構ね、美味しいという評判なので、どんなものかなと思いましてね、今ちょっと買いに行ってきて、一通り食べてみようかと思います。まずね、こちらがガーリックシュリンプ、ね、これニンニクとあとエビですね。それとこれもチーズロコモコっていうものですね。とハワイアンスパイシーバーベキュー、こういうね、3点新メニューが出てます。その他にね、ハワイアンパンケーキっていうのがねありますので、これも買ってきました。これ全部ね、食べられると思うんですが、切ってみますね。よいしょ。そうですね、まずこのガーリックシュリンプ、このガーリックシュリンプっていうのが中がどういうふうになってるのか、ちょっと皆様にお見せしようと思います。ニンニクはね結構効いてるっていう話なんですよ。ですけれども、まあどういうようなものなのかということで、こちらでね一回切ってみましょう。このようにバンズ自体にこう、ね、パウダーチーズみたいな感じでかかってる状態ですね。ニンニクがものすごく効いてて、すごく美味しいインパクトのある味ですよね。すごく美味しい。ブルーハワイとね、こちらレモネード、これもちょっと飲んでみましょうか。なんか懐かしい味、子供の頃飲んだような懐かしい味ですよ。なんかこう粉を入れて水を入れて割ったみたいなね、そういうような懐かしい味がします。こっちのねレモネード、こっちはどうなんだろう。これはこれで同じような懐かしい味だな。どちらもまあすっきりしてて美味しいですね。こういうハンバーガーなんかね、こうコテッとしたものにはねすごく合う、そんな感じの、ソーダ。あんまりね炭酸がねこうギュッと効いてるわけではないですからね、すごく飲みやすいですよ。じゃあ次にスパイシーバーベキュー、かわいいやん、スパイシーバーベキューってね、もう名前が辛そうな名前ですよね。でもどうなんだろう。ですね、すごくこう赤いね、うわっこんなに垂れてしまった。チーズ
チーズを溶かし込んだバーベキューソースみたいですね。ハッシュドポテトとパテが入ってて、なんていうかな、こうフライドポテトとハンバーガーを一緒に食べてるような感じなんですけど、でもね、こうこのソースがそれを許さないような、すごいいい味ですけど、やっぱりスパイシーってありますからね、ピリッと辛い感じでもね、あのお子さんが食べられないようなものではないですから、すごく美味しい、スパイシーな感じです。でこのソースがほんのりこうチーズの味がね、あの感じてくる、すごく美味しい、あの洗練された作りかもしれない、卵が間に挟んであるこうロコモコいけると思いますよ。ほらパティのね、上のところに卵が入っていて、まあ、このソースがどんな感じの味なんでしょうか。今までの、 あのピリ辛というものとはまた違って、このマイルドなマヨネーズ、マイルドなマヨネーズがすごくこの優しい感じの味をしてます。これはお子様にも人気が出る味かもしれない。結構この3つの、どこでもハワイはやっぱり好き嫌いっていったものが分かれるのかもしれないけども、どれもすごく自分としては美味しいものだと思います。すごく美味しい、自分がね、いつもアメリカンハンバーガーを作るときには欲張っちゃうせいかもしれないけど、このパティを厚く作りすぎちゃうんですよ。で、まあ当然アメリカンハンバーガーっていうのはこう日本の繊細なハンバーガーと違って、まあ日本の繊細なハンバーガーっていうのはどちらかというとこうソースやなんかにね凝ってみたり、このハンバーガー自体に凝ってみたりっていうものもあるんですけど、アメリカンハンバーガーってどちらかというとこうなんだ、一つ一つの素材の味、お肉だったらお肉、ね、野菜だったら野菜、レタスだったらレタス、ね、あのバンズだったらバンズっていう形 でそこにソースをのせて、でそれを口の中で食べることによって味がミックスされるっていうような作り方がアメリカンハンバーガーが割と主流になってますね。これ日本のハンバーガーっていうのは一つ一つ味がきちっと作られてるので、一個一個がすごく美味しい、もう食べた時から美味しいっていう感じがします。マカダミアナッツなんだ、よく皆さんあれでしょ、あの海外旅行でハワイに行ったりガム島に行ったりサイパンに行ったりすると、大体お土産ってあのマカダミアナッツが入ってるチョコレート、あれがまあ大体定番になってますけども、マカダミアナッツのクリームなんですね。こうパッと見た時にうわピーナッツクリームなんだと思ったけど、そうですね、ハワイですもんね、味はハワイだよっていう感覚で作ってるんだったらやっぱりピーナッツじゃなくてマカダミアナッツでしょうね。どうだろう、この砕いたマカダミアナッツがこう少し入ってて、すごくクリームが
甘すぎずかといって甘みがないわけじゃなくて、でこのシロップがパンケーキ自体にもシロップが染み込んでるので、パンケーキ自体が甘く作ってあるんですよ。だからどちらかというとマカダミアナッツのこのクリーム自体は甘みを若干抑えてるんですね。もしかしたらコストコよく買い物行きますけど、コストコに行けばこのクリームのね、マカダミアナッツのクリームみたいなのはあるのかもしれない。さあ最後です、いただきます。はい、うん、うん、美味しい。うん、今日は一生懸命なんかマクドナルドをお腹いっぱい食べたっていう感じですね。こんなにたくさんの、マックのハンバーグをいっぺんに食べたことはさすがにないです、ね、大食い選手権ではないのでね、まあ、あんまり食べる、普段からあまり食べる人間ではないですけど、でも美味しければやっぱり入っちゃいますよね。うん、一つ一つがこうやはりあのこれはこれっていう味があって、これはこれっていう味があって、これはこれっていう味がおのおのありますから、3つ食べてもどれ食べても飽きないし、すごく美味しかったね。ぜひね、皆さんもこのね、どこでもハワイっていうのはいつまでやってるのかなちょっとわからないですけれども、今まであったマックのハンバーガーとは一味違ったハンバーガーだと思います。またね、こう新たないろんなものあったら皆様にご紹介したいと思います。それではね、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録の方もねよろしくお願いいたします。それではまた。